ぬれおかきやって、ね、節のぬれおかき、ぬれおかきはいいかな。でもさ、アイスは美味しそうやぞ。日本酒、新米やろ、新米、半分こ、半分こやな。日本酒、生チョコとかあんで。日本酒のアイス。あ、日本酒や、匂いめっちゃ日本酒や。やばい、めっちゃプーンってする。酒かす言うな。酒かすではない。あ、でも普通にうまいで。うん、後味やな、ちょっと。かりんとうまんじゅうやって。揚げたて、揚げたて。コロッケとか。今も豚まんやってないかな。2個100円よ。黒コロッケ。あ、でもコロッケ150円。黒コロッケちょっと気になるな。黒ゴロ。船寿司な。これなんかあの隅をくっつけてる。隅の札だけに隅か。うん、しょうがないな。クロコロやばいやん。めっちゃ柔らかい。そんなに？めっちゃ柔らかい。はい。いただきます。あー、うまっ。めっちゃ美味しいよ。肉の香りがすごい。あ、うまっ。お餅パイどうすんの、お餅パイ。食べる。これでもやばいな、うまそうだな。羽二重餅が入ってるそうですね、すごく。うん、おいしい。これお餅とね、サクサクですごい美味しいですね。やばい。羽二重餅いいな。あれや、大雑把に言うとパイの実や。パイの実に近い。チョコがたっぷり入ってるパイの実に近い。うん、生地がすごいあのサクってしてる。うん、そうそう、羽二重餅です。うまいね、これ。おみぎゅうま。え？どれどれ？それアイスやないか。おやきもあんで。これあれちゃん、あの勝美さゆりの。一部しか見て。チーズ入り、チーズなし。それチーズ入りやろ。すごい、またこれもう何やろ、近江牛じゃないけど具がたくさん。あとね、近江牛が後から追撃してきて、チーズがまろやか、すごいうまい。10分で買えます。なんかそういうこと言う。これはうまいな。のっぺおいどんってこんな感じか。うわ、うまそうやな。めっちゃうまそうやん。焼き鯖寿司とセットで。
秀吉とか関係するのかな。終わり方シュールや。赤千代城来る、やばい。やばい、やばい。うち昨日やってたやん、うん、いいや、何やこれ、うさぎや、うさぎ川、川、わ、こういう風景いいね、いいね、インスタ映えやわこれ、わあすごい、でも黒いな、何これ、黒いな。タケノコ違う、旬ってか。旬。なんやろ。これ焼き鳥。ここに滋賀名物。ヨモギと暮らしてるみたいな、うん、すごいな、ヨモギやばいな、安くない、見て、野菜買って帰ろうか、すごない、長浜の夜すごいわ、イルミネーション街道すげえ、長浜楽しいね、すぐに楽しい、うん、天使の羽やすげえ向こう、すげえこれ氷点下とかに下がりそうやもんな、すっごい寒い、滋賀県の長浜市というところをね少し歩いてみました、この辺りもね鉄道スクエアとかいろんなところがあるんですけども、全部が全部今日はね時間ぶっ通しで回っておりまして、食べ歩きとかもねメインでお忍びで、動画を回していたために、まああんまりねそんなあの長浜を詳しく見ることはできませんでしたが、長浜ね氷炭とか釜鍋、秀吉グッズいろいろありますので、ぜひ長浜に立ち寄った際はいろいろとね見ていただけると、いいかなと思います。
多分ね1日でね回ると本当に1日使えるようなそのようなところです。かなりね、伊吹山の遠くに見えて、琵琶湖も近くて、鉄道スクエアとかもあってね、かなり、遊べるようなとこですので、ぜひ皆さんも長浜に来た際には、観光してみてください。ご視聴いただきましてありがとうございました。というわけで私は17時57分の電車に乗ってね帰ることにいたします。寒い。ご乗車ありがとうございました。ご乗車いたします。この番組はアクリル号が閉まります。ご注意ください。